金に染め出した夕方5時半の帰り道ね、僕はどこへ向かえばいい。黒いコンクリートの柱が綺麗に並んだ道しるべ、今不確かな未来へ歩いてゆく。懐かしい記憶も最後で退屈だった日々も、そこにはいつも君がいたから、君が生きれないんだよ。オレンジの教室に浮かぶ君の姿が、何かを探して空を見る窓際の君が、ふざけて歩く帰り道のあの少し足もつまずきながら、話す言葉にもつまずきながら。